札幌駅南口にある商業施設エスタが今日で閉店し、45年の歴史に幕を下ろします。朝から別れを惜しむ客でにぎわっています。閉店までの残りの日数を伝える電光掲示板、ついにあと0日となりました。お店の前には最後の開店の瞬間を迎えようと多くの人が集まってきています。エスタは北海道新幹線の札幌延伸に伴う再開発により、今日が最後の営業日で多くの客が別れを惜しんでいました。バスターミナルもよく使うので、地下鉄もあるでしょ。だからここはお土産買ったりするのにいいとこでした。大学生の頃にエスタでアルバイトしてまして、それでちょっと懐かしくて来てみました。きっと誰かの人生の一部だったと思うので、やっぱりお疲れ様って言いたいですね、はい、エスタは今日午後9時に閉店し、45年の歴史に幕を下ろします。